はい、レオンです。今回Amazon でね購入した HKT48 全国ツアー全国統一ワットランケンファイナルイン横浜アリーナブルーレイディスク6枚組の開封&商品紹介ねやっていきたいと思います。これ新品だとね6886円、安いんだけど自分が購入したのはもっと安かったんですよ。ちょっと注文、これは送料はアマゾンから発送のやつじゃなかったんで、何これ、これ自分の名前が載るんで、ここにも隠してるとこ俺の名前が載ってるんでね、送料がね、あ、送料が350円、商品の商計1290円、送料が350円、1644円で買いましたね。早速ちょっとこれ開けるんで、佐川急便で送られてきてましたね。ちょっとこれ1週間ぐらいかかってるんですよ。この便で送られてきてるみたいですね。結構時間かかったな今回は。これ引っ張ると開けられるようになって、アマゾンみたいな感じで、これちょっと領収書かなんか入ってると思うんで、領収書はちょこのプチプチのやつに封筒に入ってたんで、結構新しいそうですよね。これね、生写真がもともとついてるっていうより説明にあって、ただね枚数が何枚入ってるかっていうのまでは明記されてなかったんで、いつものように質問、買う前にね質問したんですよ。何枚ぐらい、これ5枚付属だったと思うんで、もともと新品で付属されてる生写真って5枚なんで、5枚ちゃんと付属されてますかっていうふうに確認したら、5枚付属されてますっていうことで確認取れたので回答を得られて、それで買ったんですけど、ちゃんと頑丈に留められてますね。テーピングされてるな、そこまでやる必要ないと思うんだけど、一旦止めた方がいいですかね。ハサミかなんか持ってこれよかったな、ハサミ片付けちゃったからめんどくせえんですよ、これ開けるのが。一旦止めよう。続きですね、ビニールもう取ったんでハサミで切って、こういう感じですね。あ、ちょっと引いた方がいいかもしれないな、こういう感じで。これね、横浜アリーナが3公演ありますね。2015年6月27日横浜アリーナで、ディスク1がね、ディスク22015年翌日ですね。あ、これは昼公演になってるのかな、これは昼か夜かわからないけど、ディスク22015年6月28日昼公演で、これがディスク32015年同日の6月28日横浜アリーナ、これは夜公演でね、自分沖縄に住んでるんですけど、これねディスク4がね特典映像として収録されてますね。2015年、もっと早いですね、これよりも3ヶ月ぐらい前に沖縄公演やってますね。これ会場書いてないけど、多分ね、あの宜野湾市っていうところがあるんですけど、中部に宜野湾市のコンベンションセンターっていう、だいたいそんなに人数入らないんだけど、5000人ぐらい入るしか入らないところがあるんだけど、そことかあの野外会場みたいなのもあるんだけど別で、多分コンベンションセンターで多分やってなかったかな。お、これね、これいいですよ。だからであとメイキングディスク5、メイキングオブHKT48
48全国ツアー全国統一終わったランキングファイナルイン横浜アリーナで、メイキングオブ HKT48 全国ツアー全国統一終わったランキング沖縄公演、もう収録されてますね。あ、ちょっと Amazon のページからちょっと紹介するの忘れたな。あ、ちょっと紹介しようか。紹介するの忘れたね。ちょっと紹介するの忘れてたな。これなんか重いな、なんかおかしいでこれ。なんか変だぞこれ。同じよこれ、なんだこれ。なんか重いな、なんでだろうこれ。なんかおかしいぜこれ。あ、ちょっとやめようか。ちょっと重いからやめた。時間がもったいない。取らなきゃよかったな今の。これちょっとブックレット、生写真も入ってるんだよ、そういえばな。こういった感じで。もうちょっとズームでもいいか。結構ページ数が多いから、結構紙質いいね。なんかかなり金かかってるような感じがするんだけど、ページ数が多いからね、サクサクっていきますんで。こうやってやった方がいいかもしれないな。こういう感じで。これなんかサッシーがなんか水着になんかなったやつだったんじゃないかな。あのこの年の選抜総選挙で1位になったらコンサートでなんか水着になるっていう公約で、なんかやこのコンサートでなんか水着になったようなあれだよね。結構スタイルがいいよな、サッシーは。今バラエティーに出るんだけど、よく YouTuber としても結構成功してるから、100万人も超えてるからね
結構動画の再生回数もなかなかすごいんですよ。100万回再生結構多いですね。結構動画上げてすぐ再生回数も結構多いんで、あまり見てないんだけど、1本でも俺見たかな、サッシーの YouTube チャンネルの動画上がってるやつ。なんか秋元康もなんか出演してるやつがあったんだけど、あのフワちゃんとか、あと田中みな実とか、なんか友達みたいで仲良しみたいで、なんかよく一緒に動画出演してますけどね、コラボやってるみたいなんだけど、子供はるかも可愛いよな、好きだったんだけど、可愛いよな、今女優になってるんだけど、矢吹奈子、これみんな最初とっても ちびっ子だったんだけどね、サッシーがみんな育て上げて、サッシーの本当に功績がすごいよと。なんか罰でなんか博多に移動させられたんだよな、なんかアーティストとなんか、あ、ちゃうか、ファンとアーティストとだったかな、ちょっと覚えてないけど、その前がファンとなんか付き合ってたのがあって、なんかその後になんかアイドルとだったかな、ちょっとファンとだったかな、ファンとなんか付き合ってるのをなんかスクープされてかなんか、それで移動させられたんだよな。 AKB48 チーム A だったと思うんだけど、すごいよ本当に。でもみんな育ててあげてるから、みんなちびっ子だったんだけどね。サッシーが水着になってるでしょ、スタイル結構いいよな。もともとモームスの大ファンでね、サッシーは大分県出身で、なんか昔なんかモームスが大分に来て、なんか握手会だったサイン会かなんかで、ね、なんか、うん、列並ぶんだけど、ファンがなんかモームスのなんか写真体に貼り付けてなんか会場にいたみたいな。そんだけかなりモームスオタクで、あとユキリンもモームス、2人ともなんかモームスの朝やんっていう番組があったんだけど、あれのなんかモームスのオーディションに何かオーディション受けてたみたいなんだけど落ちちゃって、何人か AKB のメンバーモームスのオーディション受けてたんだけどね、みんな落ちちゃってるんで。アーティストなんかも結構多いっすよ、名前ちょっと忘れて、誰がやあの受けてたか忘れたんだけど、結構多いっすよ、女優とかもモームスの。オーディション受けててみんな落ちてみたいな。サッシーが最後水着で、いいっすね。次にねこれいきますか、いいね、金かかってるよ結構。バッグは何もないんだけどね、ちょっと状態見てみますかね。あ、綺麗だ。ブルーレイはね、もあの DVD よりも傷つきにくい仕様にはなってるんですよ。あまり DVD で傷つ、あ、ブルーレイで傷がついてるってあまり聞いたことないからさ、状態悪くないね。これ俺1600円ぐらい買ってるんだよ、送料入れて。めっちゃ安いと思いません？あ、写真ついてるでしょ、田中美久じゃないか。最後にちょっと生写真見せるんで、あ、これやったかな、うん、状態も綺麗だな。じゃ最近 PC でもあの ASUS のブルーレイドライブ買ったからね、あれでも見れるし、ちょっと硬いな。でその前のあの IO データのブルーレイはね Windows 10には対応してなかったから明日買ったんだけど、めっちゃなんかきついな。
状態悪くないですね。明日今見れるから。これが沖縄公園になってるんだ。特典映像、これがメイキングになってるんだな。最後の特典映像に沖縄公園が入ってますね。最後ちょっと生写真、これいいね。生写真ちょっと見て終わりましょうか。生写真確認して、生写真もついて、これもう新品と一緒ですよ。もうめっちゃ安いっすよ。これいくらで買ったんだろうな。新品だったらいくらだったんだろうな。これ新品だとね、値段が書いてると思うんだけど、あ、1万9000円するんですよ本体価格プラス税なんで。まあ今購入したとして 10% でしょ。2万900円っていうことか。それを1600円ぐらいで買ってるからね、めっちゃ安いですよ本当。裏がこういう感じで、一番下から、この子知らんな、下野ゆきっていう子は初めて見る多分。縁紙舞っていう子は分かるんだけど、みんなやっぱ若いっすね。あ、この子も可愛いよな、今田美桜美奈っていう子、結構色っぽい。この子は、あ、若いな。松岡花で、最後が田中美久ということで、サッシーは入ってないですね。児玉遥だったり入ってほしかったけど、でもまあいいっしょ、生写真が、うん、入ってるということでかなり得ですよね。はい、以上ということで、あ、逆だな、あ、合ってるか、これでいいのか。最後ちょっともう一回 Fire HD、 ちょっと重いね。これですけどね、これちょっと使用4面デジパック3方正っていうのかな、ボックス、特典ブックレット120ページ、生写真5枚でしょ、ランダムフィリー、長いね、でも、うん、いいか、こういう感じで、ちょっと長いから読まないの、ちょっと、もっと短いのかなと思ったんだけど、説明の、こういう感じになってますね。以上ということで、この方かな、この方が多分いいんじゃないか。おいしょ、こうやって。はい、以上ということで、はい、今回ね HKT48 全国ツアー全国統一ワットランケンファイナルイン横浜アリーナで&沖縄公演のブルーレイボックスの
開封&商品紹介やってみました。あとよろしければチャンネル登録のもぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイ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 。こういう感じだね。はい、失礼します。これサムネを、はい、失礼します。